チゴル。こんにちは、今日はゴルフパートナー四街道練習場店に来ております。今日のゲストは井原君。井原です、よろしくお願いします。どういう関係なんですか？どういう関係？飲み仲間飲み仲間飲み友達、ね。まあ、そうなんですよ。それでまあ一緒にゴルフするようになって、はいはい、メキメキ上達して。井原君はあれなんですよ、すごいアスリートで高校球児だったんですよね。そうですね、元高校球児ですね。うん、甲子園とか行ったんですか？甲子園一応行きました。はい、同世代って どの人が出るんですか？同世代一番有名なのはダルビッシュ。あ、ダルビッシュさんと同世代の。そうですね。で甲子園。そうです。どのぐらい行ったんですか？ベスト4まで。お、すごくないですか？ベスト4。ベスト4まで行きましたね。なかなか甲子園ベスト4って行けないですからね。行けないというか、だってその年の4番目でしょそうですよ、キャプテンですから。はい、ちなみにゴルフはもうどのぐらいやってるんですか？ゴルフは10年ぐらいやってるんですけど、本当に今年から本格的に回り始めたっていう感じですかね。で今ハンディキャップって大体どのぐらいなんですか？13ぐらいですかね。で80、まあ45。そうですね。でまあ調子と80前半、うんうんうん、でやっぱり70代もちろん出していきたい。そうですね。70代出すには何が必要というか、自分に何が必要だと思います？まあ、練習量が少ないっていうのは、うんうんうん、まあ、仕事しながらなので、まあ、確かに、ね、うん、まあ、圧倒的経験が足んないのかなと。じゃあちょっととりあえず打ってもらいましょうか。はい、はい。めっちゃいい。うまいじゃないですか。撮影終わりかもしれない。奇跡的に。本番に強い。本番に強い。本番に強い。さすが、さすが甲子園で4位になっただけありますね。いや、今の完璧だ。完璧だよ、ね。自分的にも完璧です。完璧だよね。いや、カメラ強いのかな。カメラ強いかもしれない。本番に強い男。トップですね。もう1球ぐらい行ってみましょう。はい、ちょっと開いた。何がで、やっぱりまあちょっと入射が安定してない、うんうん、アイアンってすごく入射が大事なんで、で70台出すためにはやはりショットの入射を安定させるってことが一番の近道。まあ、もちろんコースマネジメントとかもあるんですけど、週大体まあ1回行けるか行けないか。そうですね、ですよね、はい、ラウンドとなるとやっぱりショットの安定性を高めていく方が70代への近道だと思うんで、うん、じゃあまずここでどういう練習をしたらいいかっていうと、サンドウェッジで、まあ、大体僕フルショットで90ヤードから100ヤードぐらいのキャリーなんですよ。まあ、井原君もそうですね、80から90、うん、でそれの半分の距離、だいたい40ヤードから50ヤードの距離をここで実際打ってもらいたいんですよね。はい、まあ、ちょっと打ってみるんで、はい、2、3球ちょっと見てもらってもいいですか？こういう感じで球の高さとかも全部揃ってるじゃないですか、はい、入りも、はい、これをやってもらいたいんですよね。直接球にコンタクトしてクリーンに打っていくっていう、これができるようになると入射が安定してくるんで、はい、バンカーでやる意味って何ですか？ちょっとでもダフったら全然球飛んでいかないじゃないですか、はいはい、でマットだと手前から滑ってくれるんである程度補助してくれるんですけど、ミスをバンカーだとほぼちゃんとクリーンに球を捉えられないと飛んでいってくれないんで、自然とハンドファーストにもなりますし、で当たらないと球が飛ばないと、はい、ちゃんと飛んでくれないですよね、はい、ダフってその辺しか飛ばなかったりするんで、まあ、これを井原君にまあ10発打って7発か8発ぐらいは毎回同じように飛ばせるようになってもらいたいなっていう、はい、まあ、とりあえず打ってもらいましょうか。まあ、ちょっとダフっちゃった、はい、
っぱりこう入射が安定してないとやっぱりダフっちゃったりするんで、うん、まあ、その時の練習方法としてこの線を引いてこの線の先をこう削っていく練習、手前だとここに跡がついちゃうんですよ、はい、線の先を削っていく、線の先を削っていく、ちょっと手前かな、今見ててたまに手前に入るときあるでしょ、はい、そういうときは少しお腹がこう止まっちゃってるんだよね、回転が止まっちゃってる、だからこれのちゃんとクリーンに打つコツとして手でやっぱりこう止めて手でこう出していくのは絶対ダメなのよ、はい、お腹をこう回してあげることによってクラブの運動を先にしてあげるっていう、お腹を結構回し続けるって意識はスイング中大事なんですよ。それとちゃんとヘッドを持ったところに落とせるっていうその2つのコンボが大事で、ちょっとそれを踏まえた上で普通のバンカーショットと違って別にソールしちゃっていいから、はい、逆にちょっといいライでやってあげる、うん、お腹を回し続けることを意識して、そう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 、ちょっと噛んだけどさっきより全然いい、いいライを置いて、ああちょっと手前入っちゃったかな、球が線だと思ってこう一回クラブヘッドを置いた時にここに線ができるとするじゃないですか、仮定の仮想の線がヘッド置くと跡がつくじゃないですか、はい、そのためにもヘッドを一回置いてもらいたいんです、手が出ちゃったかな、難しいですね、これをね高校時代1日7時間ぐらいやってたから、そうもう完全になんか部活感出てますもんね、今部活ですよね、今のいい、うん、今のいい、はい、高さもいいし、でこれができると何がいいかってアイアンでライン出しショットができるわけ、うん、低く、はい、ラインを出しとくの結構苦手ですね、それ苦手です、苦手です、そう、それができると風が強い人がめちゃくちゃいいから、うんうん、あと曲げたくない時とかね、弾道がやっぱり高いので、うん、常にそう狙い撃ちができるから、はい、これ絶対覚えてもらいたい、そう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 、ここにヘッドを入れて、なかなかでも難しいですね、なかなか難しいんですよ、難しいです、でもこれをやっぱりやり続けてると、僕は高校の時に何にも高校1年生で部活で入ってくる子いるじゃないですか、3ヶ月で70台で出しましたからね、これで週1のラウンドで、はい、それだけやっぱり時短になる練習、せっかくこうバンカーがあるんだったらこういうバンカーでやれるんだったらやって時短で上手くなるって方法をちょっと試してもらいたいので、はい、これからもちょっと頑張ります北海道練習場店さん、はい、でこれを10球中何球ぐらいできるようになったらいいとかっていう指標みたいなのあるんですか、10球中10球できたらいいですけど7、8球ぐらいは毎回同じ確率でできるようになると全てが安定してきますよね、そうするともう70代は楽勝、楽勝だと思います、おお、やります。まああとよっぽどパターが、まあ、変なことにならなかったら、はい、うん、安定して70台打てると思うんですよね。はい、練習します。今日はありがとうございました。ありがとうございました。このチャンネル気に入っていただけましたら、毎回忘れるんですよ。今、まあ、高評価、登録よろしくお願いします。あ、チャンネル登録と高評価お願いします。お願いします。
ありがとうございました。ありがとうございました。